今人気の中華料理資格を自宅で取得。料設計アーキテクトラーニング通信講座。中華料理ソムリエ資格、四川料理ソムリエ資格の2つの資格を同時に取得。1日30分程度の学習で OK。 短期集中で頑張りたい方は最短2ヶ月で資格を取得。おかげさまで数々の第1位に選ばれています。詳しくはサイトをご覧ください。